この曲知ってます？昨日のさゆりの音声ですか？違う。ちょっと違う。それじゃないけど。何ですかこれ？これはね、あのチューリップの、はいはいはい、あの甲子園組曲っていう10分ぐらいの曲なんですよ。甲子園、うん、甲子園組曲、組曲、うん、だけこれはね、あの甲子、あのチューリップのメンバーの人がいるじゃないですか。5人ね、いや、いるんですよ。その人たちがそれぞれのパートで歌ってる、うん、でそれを組曲にして一つのストーリーにしてるっていう曲なんで、またちょっと最後にねお話したいなと思うんですけど、頭でまずチューリップファンを引いとくってことね。最後まで聞けよと作戦、いい作戦ですね。後半あるよと。後半やりますよ。あのちょっとね、甲子園ってどうなのかなっていう話、もうこれ何百再生いきますねこれね。いきますね。いやいや、何をしてたんだよ。それを記念してですね、はい、ハイブリッドドーン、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 雑な方ね。雑言うな。何回このくだり。じゃあ第、はい、いつもん。ババン。はい、来た。からの。今のも分からん。分からん。うっそ、からの。それはタイトルは番組のタイトル。それなんかちゃんと題名あったはずですよ。なんとかのマーチって。あ、そういう曲ね。やばい、そっちじゃない。ほら、あの番組の3分間の方。そうまさかタイトルにキューピーはつかないよね。あ、間違えちゃったね。まあいいや。まあど、あのね、視聴さんの皆さんにね、あの楽しんでいただければ。じゃあ一番最初の曲これですよ、うん、わかるでしょこれ。あ、わかった。お、キトピー来たばい。いますよ。じゃあ視聴者の皆さんよく聞いておいてください。いますよ。キトピーを書いておきます。どうぞ。ライジング3分間クッキング。正解。よっしゃ。でも違っちゃうもんね。3分間テテテテテ。これ、ね、トルコ更新曲。事前の調べが甘い。自分で題名つけた。3分クッキングのところになんかテーマ曲のタイトルがこう出ます。あ、出る画面に。字幕に。やべえな。確か。それ甘い調べが。めっちゃやばいぞ今日は。申し訳ない。じゃあ次第二問さ行くべ。え？お、歌詞まで出たよ今。あれですか？え？歌いよし。どう？でもわかんねえな。からの。わかんない。もうなんだっけ？なんだっけこれ？なんだっけ？てるてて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 てチュールチュールチュチュ夏のお嬢さん。え、ちょっと待って、どっち最初の分かったでしょ。いや、最初のまま分かんない。あ、曲があんま有名メジャーじゃなかったのかな。つながりは分かりますよね、キーワードはね。え、でも2曲目のタイトルは何ですか。今の一瞬出たやつ、夏のお嬢さんはいいんだ。夏なんとかの夏。バイバイ、さよなら。あ、違う、もう一個。さよならでもなく、バイバイでもなく、もう出ない。また明日。はい、さらば。あ、もう言ってください。え、さらば夏のお嬢さん。正解でございます。ありがとうございます。すっきりせん。誰の曲で、としちゃん。としちゃんと榊原郁恵さんですか。70年代ぐらいですかね。すっきりせんな。すっきりせんね。ちなみにさっきのキューピー3分クッキングのテーマ、おもちゃの兵隊のマーチ。ああ、そうそう、そんな書いてあるね。もうダメじゃん。成立してないじゃん。ライジングさんとはつながりません。でもあれはほらアレンジしたんだよね、キューピー3分。しかもすいません、僕3分間クッキングって言ったけど、あれ3分クッキングでした。3分クッキング。どうもすいません。どの道間違ってるかね。そうよ、それタイトル変えるなら結局キューピーも入れない感じ、ね、つながらんじゃん。キューピー3分クッキング、キューピー3分クッキング。非難合合でございます。エキセントリックだが発車します。出発進行。木曜のお昼いかがお過ごしでしょうか。愉快なアキンド仲間と一緒に西畑のカフェクローバーより中市レディオシンジケートに乗せて30分間、ね、避難ゴーゴーのあなたにお届けします。避難ゴーゴー。ゴーゴー。ではご挨拶を。こんにちは。こんにちは。マリさんのハイブリッドに納得いかないミオさんで。
納得いってる人いるんですかね。俺正解したのにな。それ正解じゃないってこと、ね、正解じゃなかったな。非難同語でございました、はい、皆さんこんにちは、はい、こんにちは。8月31日ということで、もう夏休みでいうともう本当最後の日でね、宿題があってやつですね。もう一番大変な日だね。最近25日ぐらいも、最近ちょっと違いますね。中川市は早いもんね。早いですね、ちょっと早めに終わるんで、ね、の焼酎、うん、花火やったね。花火メリカローネンどうだよ。予言を言いよんかいね、この人。びっくりした。大体ね、8月末ね、やります、ね、8月31日の芸能人誕生日ってむちゃくちゃいますよ。あの歌手のアンリとか、プロ野球でいうと野茂英雄とか、演歌歌手の小金沢庄司とか、はい、ありがとうね。アニマル浜口もそうだし、水森かおりもそうだし、ゴルフの青木さんもそう、ハリウッドでいうとリチャード・ギアもだ。ちょっとテレビ映れない人でいうと田代正史も誕生。もうずっと映れないのかね。ゴーマニズム宣言の漫画家の小林よしのりさんも誕生。懐かしいな。設定物でいうと初音ミクも誕生。あ、本当。設定物の誕生日はちょっと厳しいよね。開発でも盛大に祝うんですよ。ファンはね。もうね。しかもなんか8月31日だけじゃなくて、初音ミクは2007年生まれって、なんで2007年。多分ソフトの、その時がってこと、うん、発売とかだと思いますよ。で、発売日だったとしたら本当誕生日ですよね。そういうこと、そうそうね、生誕祭的だ ね、うん、なるほどね。当たり日の、誕生日でした。伊藤ちゃんです。イエーイ。はい、あ、ちょっとぼーっとしてました。なんだろう、何も準備しなかったんですが、はい、アツミンです。本当に準備してない。明日のジョーの力石とかお葬式があったもんね。ねえ、そうそう、うん、有名な話よね。あ、なるほどね、うん、真っ白な灰になったんだよ。まず灰になったのは力石じゃないわ。ジョーどうぞ。あ、キツピーです。なんかまあね、先週に引き続き今週も収録に参加させていただいてますけど、また次週以降どうなるか分かりませんので、またいつかお会いできる日まで。そんなことじゃないね。キッズ B です。安定のキッズ B 頑張りますよ。そうね、あのこの前ね、あの道の駅に行ったんですよ。あ、どこの、うん、なるほど。近所の近所後ろのにあったっけ、久留米だっけ、久留米、あ、久留米近所って近所なんだ。久留米どこにあるっけ、道の駅、ん、久留米、まあ、でも久留米市になってるけど、やっぱ久留米だわ。なんだっけ、あ、田主丸の、田主丸とか、ああいうとこも今久留米市ですもんね。でそこでね、1万8000円のスイカってあって、1万8000円のスイカ、それがね45センチぐらい直径が、はい、そんなんで段ボールにぎっちり入ってて、はい、なんとか七夕って書いてあった。意外田中ちゃん、なんかそんな名前のね、品種が、うん、そうなんですよ。1万8000円、1万8000円ですよ。その理由は書いてあったんですか。いや、何にも書いてなくて、あの、おー、でかいからかなって思いました。まあでもでかいよね、45センチぐらい、ね、食べにくそうですよね。でも真ん中スカスカじゃないのかな、あんなの。わかんないの、スイカってね、叩いてもね、そんなに大きいのに真ん中までぎっしりだから高いんじゃないですか。まあ、じゃないですか、ね、めっちゃ皮が薄いとか、もう中身ぎっしり。あれ、今年スイカ食べました。食べてない。大好きなのに食べてない。どっかで出してもらって食べた、うん、ほら、あの田舎の方のご親戚がいらっしゃるからよくいただくんですよ、はい、うん、あのこれうまいねっていうのがやっぱりあって、ちゃんとやっぱり土地からね、あのちゃんと育ててるところは美味しいなって思います。あと田舎の親戚が多いからいただくっていうのは、その行った時にこう食すっていただくじゃなくて、物をいただくんですか、うん、丸ごといただく、送ってくるんですか。いや、送ってこない、あの、あった時に、あった時に、うん、へえ、小玉ですよ、やっぱり、ね、直径で20センチぐらいかな。小玉の方がやっぱ甘かったりしますもんね、うん、で、めっちゃよくできてるんですよ。ああいうのね、田舎で売ったらいいのにって思いますよね。1万8000円で、いやそこまでそんな買ってくんないでしょ、ずっと残ってたような感じだったから。子供の頃ちょっと産地近かったんで、うん、結構安いバスケットボールぐらいのでも、うん、スイカってなんか安くいっぱい食べれるっていうのがなんかね、400、500円ぐらいで買えたりしたら、友達とお金出し合ってスイカ買って半分にして友達とスプーンで半分で食べてました。うちはスイカじゃないけど、いただいたメロンがうちに今2個ある。おー、いいね。メロンなんか毎年いただく、うん、メロン皮まで食うでしょ。メロンの皮皮は食べない。あれ、それ言ったらスイカでもなんか皮食べる人おるよね。あの、お漬物にする、漬物にね、うん、みたいなね。うち、あの漬物出てくんだけど、歯型がついてんだよ、それ。いやだから嫌だな。そこはそっと削ろうよ。いつになったら丸さんです言うとかね。あ、そうや、丸さんです。1万
は反省の丸さんです、今日はあれこの 5人でお送りいたします。お送りいたします。エキセントリック中川、ご紹介ください。誰も言わない。いよいよ誰も言わない。ね、無視になってきた。いよいよ誰も言わなくなった。エキセン的、こっころー。ほら、優しいのはヤツミンだけだよ。一番辛いの何も言わないっていう。いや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 、あの、物価が高いないですか。いきなりですけど。スイカも高いけど、まあ、スイカも高いけどさ。そう、スイカで、ここに書いてあるもんね。ここに書いてある。書いてある。スイカ？18,000円のスイカ見たことあります？いや、スイカを食べるときになんか種をそのまま食べる人っているでしょ。いるいる。そう。マルさん食べそうだなと思って今ちょっと聞いてみた。いや種は出します。種はさすがにペッペしてます。田舎順次やったの。似てる。なんでもジュリーだけじゃなくて田舎順次もできるんだ。でもなんかほら、ブドウとかも種あるじゃないですか。 あれを出すのが嫌って人が結構いるみたいで、めんどくさいとか。そのまま食べちゃう、うん、それじゃメロンもそう。メロンのちょっとしたのをこう、あぐじぐじ、メロン最初にあれでも食べる人も、ね、真ん中だけやけね、うん、あれでも真ん中なんのドロドロしたとこってさ、すっげえ甘くて美味しいでしょ。あ、まあまあそう、まあ、口入れてプップップってやりますよ、ね、うん、しゃぶっちゃったりしますよね。いやでもそう、客先でスイカを出された時のなんか種の処分に困る。出すのの出し方とか、出し方とか、手にピッとしていいのかとか、腹に直接ポッてするかとか。そしたらね、飲んじゃえ、飲んじゃえ、飲んじゃえ。で、種飲んだらなんかそのままうんちで出てくるとか昔おかんに言われて、あれって本当なのかなとか、なんかへそから目が出てくる。そうそうそう。なんかあの包丁のところに溜まってお腹痛くなるとか。いやいや、種でしょ、うん、あの食べないようにしましょう。でも志村けんとかうわーって食べたら絶対食べてるよ ね、 絶対。違う、あれはね、スイカの裏側全部こそいであるんだよ、うん、こそいでなくなってんだよ、なんかあれ表面だけ。あ、そうなの。そう、後ろ半分、半分というか半分、3分の2ぐらいない。あれすごかったもんね、もうなんか子供の夢を騙されたろ。そうなの。そうなんだよ、そうしないと。あの、あと牛乳飲むやつだってそうじゃん、真ん中に透明のなんか入ってるでしょ。なんかね、あの、お人形の、お人形のこう、あの、うんうん、赤ちゃん人形の、うん、哺乳瓶の好ませると減るやつ、ああいう構造になってる。そういう構造。でも最近ドッキリで無限牛乳みたいな。むしろ注文がすぎとって。いらないやつ。なんか番組の体でなんかの、罰ゲームかなんかの手で牛乳を一気で飲んでくださいみたいな、うん、でも減らない、チューブが見えなくて、うん、こう飲み始めたらチューブが、ああ、まあ、騙されるの。飲んでも、すごいな。テレビでそれ見た、夢の牛乳。でも牛乳消費につながるなら。そんな飲めないでしょう、もう。いや途中で、大体途中でブワーって吐き出してました。それ大体芸人がやるんですよ。そう芸人とかジャニ、最近ほらジャニーズがよくね、うん、そういうのに引っ掛けられる。シーゾーンの菊池くんがよく出てるのがよく裸にされるね。パンツ溶けてましたね。あえでなんとか大名になったでしょ。あ、選択大名ゴールとかね、うん、面白いなと。あのテレビつながりで言うと、今あの TVer でね、あの水曜日のダウンタウンが、ほうほう、バラエティで初めて何回再生突破で、それを記念して過去の名作が今ずらーっと TVer で、それ面白そうやね、ダウン、うん、あのね、フォレストシティに行ったんですよ、はいはい、春日市のね、隣のね、うん、音ね、ちょっとあの小高いとこにある、うん、でそこってあれを春日市とじゃないと勘違いしとったんですよね、うん、ねんねん。でもあのなんとか寺、お寺さんは中川市でしょ、大徳寺、大徳寺ね、あの辺までは中川、ね、中川、うん、そこから先だよね、うん、先の、まあ、お隣なんだけど、そこでね、あのミンミンゼミ聞いたんですよ。はいはいはい、うん、面白くない話やな。あ、でもこれあれでしょ、ミンミンゼミってすごい暑いところでしか鳴かない。反対、涼しいところでしか鳴かないですよ。逆ですよ、涼しいところですよ。いや昔はみんな行ったじゃないですか。調べて で山の上の方だったらミンミンゼミいるんですよ。じゃあ厚さん調べてみれば、日暮らしとかが涼しい方でしょ。日暮らしはってだけ、熊ゼミは泣かないですね。暑いとこですよ。いやだから今気温が上昇してるじゃないですか、うん、だから今まではだいたい温度で何のセミが鳴くか決まるでしょ。そうだから、なんかその日暮らしとか普通夕方だったけど暑いから、うん、夜とかに鳴いてるらしいよね、日が暮れて。あ、だから夜寝れないって言ってたじゃないですか。それはうちの近くの街灯に泊まってわしわし泣いてるからじゃないですか。昼と間違えて、ね、夜鳴くセミはなんかもう暑いからって言ってましたよ。
取れる魚も変わってきてるっていうね。そうそうそう、水温も、まあ、そうそう、あの下関のフグってのが北海道に行くらしいね。暑いから、暑いから、ほら九州いないとか出てくるし、暑いからでしょ。油ゼミがやや高い、気温の湿度が高く、気温が高いとこの一番35度、ミンミンゼミは暑さに弱いって書いてある。低山地から山地に、西日本では低山地から山地に見られる。涼しいところに多く生息するってこれ番組中やけんね、うん、まあ、カットしてもらってもいいですけどね。でもやっぱり収録前の打ち合わせみたいになってね。分布はやっぱりクマゼミ、福岡はクマゼミですね。そう、オレンジのとこが、オレンジがミンミンゼミ、上の方ミンミンじゃん、うん、じゃあ、まあ、異常気象でこっちに降りてきてるってことですね、うん、まあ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 、なるほど。で、まあミンミンゼミ聞かないなと思ってさ、これ佐賀、このオレンジ九州地方の佐賀です。佐賀はミンミンゼミの分布になってる。涼しいのかな、山の上かな、うんうん、まあいいや、何がいいんだ、大変だって話ですね。フォレストシティは終わり。ちょっとみんな聞いていいですか、あのお仏壇ってお参りするときにあれ2回叩きますか1回叩きますか。あ、なんか2回叩いちゃう。2回叩くのあれ、あれ回数決まってるんですか。これ1回なんですよ、チーン。あんま考えてはないですけど、ね、なんか宗派でしょ、宗派である、違うんだ、うん、あと鳴らさない宗派もあるでしょ、うん、多分鳴らさないとかそもそも置いてないと思うけど、 あとお線香もこう寝かすか立てるか、あれもそう、うん、あれはなんで、そう、この間も俺行ったら寝かしてあった、寝かしてあったの、うん、だからあれ立てとくと倒れて火事になったりするから寝かして、僕もなんかほんとそんな感じかなと思ってた。1本にするのか2本にするのかで迷う、なんかちょっと1本を折ったりとか折って2本にして、やっぱほらね、もうあれ短く済ませるため、あと昇降もさ、あのこう、ね、つまんで、うん、つまんでこうおでこのとこにやるのと、しない、しちゃダメっていう宗派なんですね、うん、難しいな、そのまま取って入れるっていう。なんかそれ説明してくれる時あるよね。そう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 、だいたい説明するよね。それだったら助かるんですよ。なんかいきなりって、なんか俺なんか口調してる、遅れて行った時にね、人が亡くなった時に行かないか、最初に行かないかんやって言ったら、ちょっとお上がりくださいとか言われて、ちょっとじゃあって言って、この間もそのパターンやった、うんうんうん、線香がいっぱい横に倒れてこうなっとったっけ、うんうんうん、えっと思って。じゃあ前の人がやってるようにやればいいわけですよ、あれ。そう、ね、そうそう、あのその時間はね、ちゃんとそのご焼香の時間だったら前の人をこう、うん、こう見て覗き見しながら、うん、遅れて行ったりして、終わった後に遅れて行ったりすると自分だけやないですか。そうそう、それとも一番最初ね、トンパツね。そうね、一人目だった時が辛いよね。い、うん、その時って、いや大体さっき言ったようにね、説明、あ、ご親戚の方からやるか、うんうん、何々派はどういう風にしますみたいな、うん、なるほどね。なんかリンは基本的に2回鳴らすってなんかこう出てきますね。あ、そうなんですか。で1回目は小さく、うん、2回目を大きくっていうのがなんかお作法らしいです。まあいろいろね、宗派とかにもよるんでしょうけど、よかった、チンチンで話が広がって、うん、まあ、ピー入れられなくてよかったですね。まあまあ今のは良かったですね。良かったですか、トリガーとしては。褒められた。じゃあ最初全部買ったよね。、うん、エキセントリック中川マラさんの暇人、今ジーン、イエーイ、もうトンパでいきます。でですね、あの先ほど申しましたあのチューリップの甲子園組曲、うん、はいはい、こういう曲なんですけど、そうそう、フライフライフライ、あ違う、飛べよ白球どこまでもっていうね、あの財津さんがね、あの作ったストーリーにみんなで音楽をつけたみたいな、ね、はい、曲なのかなって思います。でこれをね、話が耳に入ってこない。そう、うるさい。もうなんかノイズ。ノイズって。ノイズ。もうだって雑な音やもん。音が。あのストーリーとしてはね、はい、この曲はですね、とある地方の高校3年生が野球部員なんですよ、はい、でライトで8番で出るんですよ、ライパチ、はい、それでレギュラーやったんですけど、そんな主人公のね、その高校がね、甲子園に出ることになりました。おで出ることになったんですけど、で出発の、あ、そしたらね、あの3年2組の可愛いあの子と仲良くなって出るから、急にそんな話になるんですね。そうそう、お姉ちゃんがね、あの、はいはい、寄ってきちゃって、はいはい、姉ちゃん言うと、あの甲子園出るからっつって、はいはい、ああ、なるほど、なるほど、それでそれもうラブラブの日が続いてね、あ、もうバラ色だなと思ってるわけですよ。うん、で甲子園向けての出発の日にはね、あの市長さんまでやってきて、うん、寄付金だとか補助金だとか、うん、いっぱいもらって具体的やね、行くんですよ、うん、はい、ね、それで見送りが、でそれで大人の人たちはね、いや、あの勝ち負けは関係ないよ、
精神をぶつけて、うん、もう一生懸命やって帰っておいでっていうふうなこと言うよ。いいこと言うね。いい話や。でも涙が出るほどね、うん、本当にいい人たちなんだと。その高校生の3年生はね、あの3年の男の子は感動するわけですよ。そしたらね、それ甲子園での試合1回戦ですよ、はい、9回の裏ツーアウト、うんうん、そこで満塁ですよ、はい、で主人公今ライトにいるんですけど、ライトフライが上がりました、あそれをね、こともあろうかね、うん、落としたんですよ。あら、ラッキュー。で逆転負けになって、あら、でもうエラーをした男っていうね、うん、楽園がついちゃって、うんうん、で街に帰ると出迎える人も誰もいなくて、えで家に帰ると雨戸閉まってて雨戸閉まってて、お母さんも渋い顔しちゃってて、もう辛いばっかりで、3年2組のあの子もね、電話してもね、もう通じなくなっちゃって、辛いばっかり。それでもね、フライフライフライ飛べよ白球どこまでもって歌ってるわけですよ、はい、でこの歌なんですけど、あの高校生の野球はね、なんかかわいそうだなって思うわけですよ、うんうんうん、まずこのその話2回目じゃないですか。そう2回目です。2回目でしょ、うん、なんか聞いたことある、うん、簡単にあの 4週前に話してます、うん、でそれでね、そのなんか大人たちがやってるんだろうけども、うん、なんか野球ってそういうもんじゃないんじゃないかっていう問題点なんですよ。野球って楽しむもんでしょって。なるほどなるほどなるほど。でその例えばゴジラ、92年のゴジラとかって、はい、5打席敬遠されたんでしょ、うん、はい、明徳義塾にね、馬淵監督に やられたんでしょ、はい、そういうのってどうなのかなって。まあプロとしてさ、その高校生のみんなにはね、なるほど、青春をぶつけて、下手だな、ちょっとここ切っといていいや、はい、そこだけ切るの難しい。まあ、でも言いたいことは分かりますよ、言いたいことは分かりますよ、その高校生らしくないプレー、なんかその、まあ、やっぱりこう、みんなの期待を無に乗せてしまって、そうそう、乗せてしまって、ただね、野球を楽しめばいいのに、やっぱそこにそうやって負けて、ね。前もほら伊藤ちゃん言ったやん、高校生でさ、うん、ベンチで、うん、応援しているユニフォーム着た子たちを見て、うん、スタンドで、ね、スタンドで、うん、外人はなんであそこでああやってるんだって、うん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 、で入場行進とか見たら日本は軍隊なんですかとかって言われちゃう、そうなんですよ、うんうんうん、でそういうもんじゃなくってさ、強打者も敬遠されるっていうのはそれ1回負けると終わりじゃないですか、はい、だからその高校生がね敬遠するわけじゃなくて、大人たちがさせるわけだね、監督がね、うんうん、監督がさせてるっていうのもどうなのかなって。それね、議論あるんですよ、うん、子供とかのスポーツに勝敗とか順位をつけるべきなのか、うん、でもそれをしないとやっぱこう切磋琢磨して成長していかないからっていうところの、ね、結構どっちも考えがあるんですよ。有名な選手が育たない、そうそうそう、うん、だからもちろん丸さんが言うみたいにそうやってもう勝敗ではなくてっていうのを大事にする人もいるし、うん、考え方もあるしっていうね、それどっちもあるでしょ、保育園とかのお遊戯なんとかでシンデレラがいっぱいおるみたいな、誰が主役ではなくね、でも子供って急に体調崩したりもするから、うん、ね、主役が一人だと やりたい役をやりなさいみたいなね、みんなでね、だけんですよ。でそう、で結論的にはどうしたらいいんですかそれ。モーションの中で何が言いたいの、うん、なんだっけ、一回負けたら全て終わりというシステムをマイクに向かって、一回負けたら終わりという、だからでもあれ三千何百校とかあるでしょ。そうですよ、はい、だけ各都道府県でさ大会勝ち抜いてきたところは、はい、全国大会まで勝ち上がったらせめて3試合ぐらいしてさせてやると、はい、それでもう夏休み中全部使うと、はいはい、それでも甲子園にね、固執しないで、うん、あちこちでやっちゃうと、はい、うんうん、でも高校生でもう寄付金とか集めるじゃんみんな、はい、もうそういうのもやめて、はい、各高校にスポンサーをつけると、うん、スポンサーでユニフォームに福岡銀行とか書いてあるの。大体丸さんが提案する案って無理なやつが多いですよね。要するにやっぱ商用になったら より大人の話になる、ね、より、そうそうそう、なんかやっぱスポンサーついちゃうとより負けられなくなっちゃう、負けてよい、うん、もういいよってスポンサーつかないから、そうそう、ね、プロみたいになってね、うん、なっちゃう、それで優勝したらプロ野球のドンケツのチームと入れ替わり。なんか矛盾をはらんでますね。そうね。まあでもそのさっき三尾さんが言ったようにその選手を育てるっていう観点から言うと、うん、もう一回負けたら終わりだしってこの張り詰めた中で生まれるプレーっていうので、うね、
あの、まあ、技術が向上するっていうのは確かにあるんですよね。でも負けた人の中にもいい人いるんでしょ。そらそうですけど。いやなんか今の歌僕あんまりこう納得できないのは、うん、そんなエラーして、うん、お前非国民だみたいな人いる、うん、僕なんかもうよくやったってみんな迎えると思います、うん、地域の人って、まあ、でもまあそういう優しい人もいると。北京オリンピックの時のあの GG 佐藤がライトでエラーして非国民って言われてあれはほらお金もらってるプロだから日本に入れなくなって、ね、でも精神的にきつかったみたいな話ありますよね。だけね、どうなのかなって、うん、別に助け舟を出してくれとは言いませんけどまあでもその甲子園でもその、ね、この間の大垣日大もそうですけども、タイブレークで2アウトであと1人で勝つってところで、うん、ピッチャーが暴投投げて、逆転負けしたっていうのがあったけど、終わってみたらその時は選手はってなるけど、まあ、宿舎に帰ってもう俺ら頑張ったよねっていう映像を見てると結構切り替えてるし、やってるのかな、まあ、あのそれなりにトスとさ、あの富山商業やったっけ、うんうん、やった時は俺最後の最後でなんかちょろっとやっちゃったよね、うんうんまあ、高校野球そんなんばっかりですよ、ね、うん、どうかな、まあ、楽しかったでしょ皆さん。だからもうその楽しんで誰も責めずにあの今を楽しむっていうのをすればいいかなって思う。なんか例えばね2年生の子とかが、うん、負けて先輩たちにね、うんうん、あの次に連れてってあげられなかった、うん、来年は僕の代でまた甲子園に来るから土は持って帰りませんみたいな、うん、なるほど、あの美徳はかっこいいけど、うん、もういいじゃん持って帰ろうよそこまで背負わんでいいやろっていうのは思うけど ね、うん、で大概次の年来れんかったりするから、うん、そうだよな、うん、今日朝のニュース言ってたけど今丸坊主がほら減ってるじゃん、はいはい、で全国の中で 20% だけだって丸坊主、あだから8割が髪伸ばして、伸ばしていい、あれなんかでもほら今暑いじゃない、その暑さ対策的にやっぱ切った方がいいの、あれ髪の毛切った方がいいの。いや昨日それこそちょっとあの、うん、髪の毛の話を私たちのテーブルね、髪の毛の話になってたじゃないですか。あれ誰も覚えてない、某あの会員さんがちょっとあの、うんね、あのさっぱりされてる、あなるほどなるほど、なんかやっぱ暑いって言ってました。あないとない方が、じゃああった方が暑さ対策になる、うん、なるほど、本当に直射日光的になるからね。帽子をかぶってる、うん、だから帽子が必需品になったって言って、うん、ない状態だとさすがにやっぱ坊主の方が暑い。あそうね、野球はまあ基本かぶ、基本帽子かぶりますよね、うんうん、でもあれかぶらないならかぶらないでもいいんでしょ。全員がかぶってないんだったらかぶってないでいいんですよ。同じユニフォーム着てればいいわけです全員が、うん、ああそういうことか、うん、だからね、横浜のどっかの高校でそこみんながリーゼントとかさ横浜だけに、いやいや分からんけど、髪型は合わせる必要ないでしょ髪全員武田鉄矢でロン毛とかで出てくるとかさ、こうしながらね打つとかさ。でもなんか伸ばしてると見てるといいよね、慶応、うん、とかなんか慶応ボーイみたいな感じで、いやちょっとおしゃれな、なんか最近そうイケメンなんかね、うんうんうん、選手みたいなのが野球人口も増えるしいいなと、うん、私もだってなんか坊主が嫌でね野球やりたくないっていう子も、うんうん、なるほどなるほど。あと今野球じゃないけど今朝のニュースで見たらサウジアラビアが今すごいサッカーに力入れてる、ネイマール取ったんじゃない、そうあの年俸が290億だ、まだ金持って、金が、ね、あるからね、オイルマネーで、うん、なんか他にもね今すごい取ってるらしくてね、うんうん、ガソリン代下げてくるよね。そう200円になるってよっぱ、あんなここに書いてあるよ、ガソリン代が200円時代、これ今入れてるとこ155円だ、ね、安いね、安いよ、160円ぐらいしますもんね。水が混ざってんじゃん昔よう言ったねあそこ水混ざってるけど、そうそうそう安いとこあるもんね言ってました。ちなみにあの中川北中学校からあのバトントワリングで世界大会に行ったもん、ね、すごい、ね、あなんかそれをこの間聞いた後に何日か前にニュースでそれ流れて流れたね、これのことかな、うん、でそれ個人では2位、世界2位、あの団体で優勝したもんね、世界、そうそうそう、世界一すごい。で福岡のチームなんですか、その方が、福岡のチーム、その中に泣きたら人間がいるってこと、そうそう、男の子が、あ男の子、個人の部で2位、男の子でバトントワリング、すごいね、面白い。じゃあそういう子ちょっと呼んできて話伺おうよバトントワリング勉強しよう、まずではまた次週お会いしましょう、お会いしましょう